道具のデュエル今見せん。というわけでね、やっていきましょう。ゴンちゃん実装やりました。アーク5ではね、めちゃくちゃいいやつなんでね、多分あのファンも多いんじゃないでしょうか。ゴンちゃん、通称ゴンちゃんと呼ばれています。ゴンゲンザカ登る、超人武者使いですね。もともとデュエルレンクスには超人武者っていうテーマがそもそも実装になってましたんで、まあ馴染みが深い方も多いんじゃないでしょうか。何事にも動じぬ不動のデュエルを信条としたゴンゲンザカ流道場の跡取りと、ユウヤとは幼少時からの親友同士で互いに切磋琢磨し合う良きライバルでもある。使用デッキは超獣武者のフルモンスターデッキ、エースモンスターは超獣武者ビッグベン系、まさに不動のデュエルの要っていう感じなんですけれども、あのね、超獣武者フルモンスターデッキなんで基本的にアクションマジックとかも全く使わないんですよ彼。ゴンちゃん足遅そうですしね、あのアクションマジック取れないみたいな話もありますけどもね。実アーク5の中のキャラクター性能としては基本的にはね、いいやつかつかませ犬みたいな感じですかね。そんな感じのキャラクターになってます。で、デッキの陰キャ度が高いと思ってるんですよ僕は。このモンス人超人武者ってなんか不動のデュエルとか言ってますけど、なんかそこそこ陰キャじゃない、なんか男の中の男みたいなこと言ってますけど、なんか守備表示で殴ってくるってなんか結構陰キャだと思うんだよ俺。いや男ならお前攻撃表示で出して攻撃力でぶん殴ってこいよって思わないって俺は思うんだけど。関係ねえ話だけどな、これ。あと、年齢と、見た目のギャップ。星5ですね、これ。あまりにもさ、ギャップありすぎない?頭おかしいでしょ?これ14歳だぜ。どうなってんだよって。年齢設定。遊戯王の種族設定と同じくらい意味わかんないぞ。ギャップがある男はモテるって言いますけどね。はい。で、とにかくいいやつと。いいやつとは本当に5。星5。とにかくいいやつです。はい。ゆうやくんの練習に付き合ったりとか、あと仲間をね、真っ先に助けたりとか、マジで人間としていいやつなんで、とてもね、なんだろうな、人間としてできてる。性格がいい。つまりですね、何が言いたいかっていうと、僕と真逆っていうことですね。私とは多分友達になれません、彼は。なんでかっていうと、僕が尊敬してる遊戯王キャラクターって、まあ、どっかでも言ってますけど、ベクター、フォー様、ユーリ君なんですよ。基本的に。ベクター、フォー様、ユーリ君を僕は尊敬してるんで、基本的にゴンゲン坂の性格とは合いません。ベクターとは僕友達になりたいです。で、お次はレベルアップ報酬から見ていくんですが、レベルアップ報酬はまあ星1かなって思ってますね。星1ですね。ちょ、1個言っていいですか?ちょ、もう岩と配るのやめろって思いましたね。今さら岩と配るな。何回配るんだ岩戸を。イベントでも配ったし、なんかもう一回なんか何かのイベントで配ったんだよねこのモンスター。なんかもう3回目なんですよ岩戸配るの。どんだけ岩戸好きなんだよお前ら。そもそも手抜きだろこれ。岩戸原作で使ってたか。ゴンゲンザカが使ってねえよな。なんで岩戸なんだこれ。手抜きだろこれ。これがすごくムカついている。イラッときている俺は。はい。で、なんだ、報酬は、まあ、一応、岩戸を抜いても弱いね。ドラクーンランプとかいう、なんか、ようわからんモンスターとか、この辺の、磁石はまあ、悪くないけど、この辺のね、ビッグバンとか、なんかね、あんまり強くないんだよな、超獣武者。報酬にあるやつは。ただ、超獣武者自体の将来性はすごく、なんだろう、高くて、例えば、シンクロモンスターでいうと、8、10、12がまだ来てないんですよ。8、サルトビー、スサノオウ、鉄道王っていう、まあそいつらが来てないんですけど、まあ、全部強いですね。まだまだ強化される余地があって、まあミニパックとかメインパックとかのまあ顔になるんじゃないかなと僕は予想してるんですけど、まあ、非常に強いシンクロモンスターが控えていますし、あと相手のモンスターと一緒にシンクロするのが超融合みたいな感覚で超シンクロしてくるやつとかいるんですよ超事務者って。あの辺がねまだ来てないんでね、まあ、その辺入れてほしかったなとはちょっと思ってるんだけどね。なんか魂とか1倍くらいくれてもよかったんじゃないかなって思ってるんだけど、どうなんだろうね。まあシンクロモンスターまだいないし別に1倍くらいくれよみたいな話はあるけど、まあでもそう言うて強いんで、まだまだね将来性があるキャラクターだというふうに思っていますが、何回も言うけど報酬がマジで手抜き感がやばいから普通に欲しいです。はい。
で、お次はスキル評価なんですが、まあ、スキル評価はですね、結構ね、星4くらい上げてもいいかなと思ってます。これね、最近のキャラクターの傾向として、やっぱね、キャラクター、そのキャラクターが使ってる、まあ、テーマのデッキ、例えばこいつだったら超獣武者だし、まあ、ユズだったら幻想なんだけど、そのモンスターを強化してくれるスキルが結構多めに入ってるんで、キャラクターなんだ、ゲームとしてはすごく優秀なんですよね。で、まあ、どれが一番強いかって言われると、今のところは多分新たな地平が一番強いと思ってる、俺は。で、このスキルがどういうスキルかっていうと、自分のフィールド上に守備表示モンスター、守備表示で存在するレベル以下の超獣武者モンスター、1体を選んで、チューナーにしますと。これがね、意外と小回り効きそうなんだよね。結構その、超獣武者って、レベル4で結構強いモンスターが いるんですよ。例えば、岩闘士とか、あと、なんだ、装備して出てこれる、レベル1の、ダブルホーンとか、ああいうのって、ね、結構特殊召喚が、できたりするんでね、あいつとかは。なんかそいつをチューナーにして、レベルを強引に合わせてシンクロ召喚していったりとかっていう、なんか面白そうな動きができるんで、結構ね、このスキルは割と将来性はあるかなと思ってますね。うん。急シンクロした後にダブルホーン、特殊してダブルホーンをチューナーにした上で9と1で10とかね、そういうね、なんか面白そうな動きできるんで、結構ね、嬉しいなって思ってます、このスキルは。これが一番強いかな、今のところ。で、お次は、俺は動かん。これね、このスキルなんかちょっと日本語おかしいんだよね。なんかコナミ適当に仕事しすぎ問題めちゃくちゃあると思ってる最近。俺たちだってさ、金払ってんだからさ、ちゃんとなんか仕事はちゃんとやってくれって思ってるんだけど、俺は動かん。一旦に一度自分のフィールド上に守備表示モンスターを存在する場合に、自分のフィールド上に存在するモンスターすべての守備力を相手ターン使用時まで500ポイントアップするよ。まあこれはいいわな。で、このスキルを、発動するターン、使用するターン、自分は攻撃制限できない。まあこれもいいわな。まあだから要は500ポイントアップする代わりに攻撃できないよみたいな感じでね。で、このスキルは魔法トラップカードが存在するデッキを設定しないデッキを設定してデュエルを開始した場合に、デュエル中2度まで使用できる設定ってなんか言った俺。何言ってんの。このスキルは魔法トラップカードが存在しないデッキを、設定してデュエルを開始した場合にでしょ。何この文、わかりにくいな。こういうところでもコンマイゴ使うな。ぶち転がすぞマジで。わかりにくいのはな、コンマイゴだけにしろ。スキル文までコンマイゴ使ってんじゃねえぞ。ぶち転がすぞマジで。まあそんな感じのね、まあスキルになっております。はい、コンマイさん、ちょっとしっかりしてください。本当に僕は悲しいです。非常に失望しています、あなたたちに。で、根性はまあ別にいいわな。で、ディフェンスチャージ、まあもう別にいいわな。で、ディフェンスバースト、これは、守備力を、3ターン目までに1回だけ使えるんですけど、守備力を500ポイントアップさせて、で次の自分のターン開始にそのモンスターの守備力をゼロになるっていうことで、このスキルを使うとですね、あれです、ビッグ弁慶でワンキルできます。ゴミスキルになるんですけど、ビッグ弁慶結構簡単に出せるんですよ。超獣武者のデッキ見ていただければ、動画見ていただければと思うんですけども、ディフェンスバーストで打点4000にした上で、財宝への隠し水路とか使うとダイレクト叩きできるんで4000で、勝ちっていう、はい勝ちっていうことができるんでね、はい、割と強いですこれは。で、ドロー戦士いらないね。で、光の奇跡ペンデラム召喚もまあ汎用スキルで、不動の一手、自分の墓地に魔法トラップカードが存在しない場合、一旦に一度自分のフィールド上に、存在する機械族地属性モンスターをすべて守備表示にできるよ。その後自分のフィールド上のモンスターの守備力が短縮時まで、自分のフィールド上の守備表示モンスターの数かける200ポイントアップするよ。このスキルはデュレー中に2度まで使用できるよ。これね、最初ね、めちゃくちゃ強いんじゃないと思ったら、なんでかっていうと、そこは落としやなとか、月の書とかで裏側にされたモンスターも実は表にできる説って思ってたんですよ。やってみたんですけど、できませんでした。要は多分これ自分のヒント上に存在する機械族地属性モンスターっていうのが判断できないからっていうことなんでしょうね、裏側守備表示だと。なんで、思ったほど強くはありませんでした。簡単に言うと。攻撃表示になってしまったモンスターとか、を、まあ、守備表示に戻したりとかできますけど、裏側を表に戻せない時点で、正直そんなに強くないです。はい、で、不動のデュエル。デュエル開始に自分のデッキに超獣武者ビッグ弁慶が追加されるよっていう、まあ、あれですね、持ってない人のためのスキルですね。で、自分のフィールド上に守備表示モンスターが2体以上存在していて、合計が3500以上の時に、デュエル中止などに自分の墓地のビッグ弁慶を手札に加えることができるよと。で、自分のフィールド上にもともと守備力が3500以上のモンスターがいない場合は手札を1枚で引き戻すよっていう感じの、スキルになっております。はい。で、弁慶ガード。
超獣武者ソウルカードを、装備した自分のフィールド上のビッグ弁慶一体を選ぶと。まあこれ何でもいいですね、ソウルだったら何でもいいから。でそのモンスターは次の相手ターン終了時まで戦闘では破壊されないし、相手はそのモンスターしか攻撃対象に選択できないと。でこの、スキルを使用すると自分は攻撃宣言できませんよ。このスキルは自分のデッキに魔法トラップカードが、存在しないデッキを設定してデュエルを開始した場合にデュエル中自動も使用できますよっていう感じですね。あのね、戦闘破壊耐性が基本的には弱いんですよ。あのビッグ弁慶ってそもそも耐性がまあ全然何もないんで、あちょっと見えねえな、あのビッグ弁慶って耐性が何もないんで、まあ戦闘破壊耐性じゃなくて効果破壊耐性だったら、あの強かったですね。これ効果では破壊されずって書いてあったらワンチャンありました。これね、戦闘では破壊されずしか書いてないんで弱いです。はい、効果破壊耐性もしくは効果対象耐性を与えていただきたかった。弱点を補えていないっていう、こんなモンスター戦闘では破壊されないから、基本的に3000ぐらいなんだろう。はいっていうね。で、あとは、あれですね、レベルコピー、レベル上昇、レベル上昇、道長。このレベル操作系スキルを全部持っていることによって、まあ、いろんな、あの、なんだ、シンクロモンスター、シンクロデッキとか、あともちろんレベル道長があるんで、エクシーズデッキも使いこなしてますね。なので、呪眼とか使いこなせますね、この人。まあ、素晴らしく優秀ですよ。はい。ということで、全体評価なんですが、まあ、スキル、が強かったんですけど、まあ、レベル報酬がゴミだったんで、まあ、星3くらいかなっていう、まあ、そんな感じですね。まあ、最後にもう一回言っとくと、マジで岩戸はありえんっていうことと、スキル説明文までコンマイ語にするのやめてくれってことですね。はい、また次の動画でお会いしましょう。バイバイ。